JAF 中国本部によりますと、今年8月11日から16日までのお盆期間中に中国5県で行ったロードサービスは2738件で、去年の同じ時期に比べて208件増加しました。救助要請のうちエンジンやバッテリーに関するトラブルが全体の 47% を占めていて、これは連日続く暑さでエアコンを使う機会が増え、バッテリーに負荷がかかりやすくなったことなどが影響しているということです。 JAF は出かける前には可能な限り車の点検をしてトラブルが起きないようにしてほしいと呼びかけています。